321系の日なので321系を紹介します。207系と似ていますが、結構違います。ウエストビジョンという車内モニターがあるのが大きな特徴。鉄お互い興奮なのが床下付き。ちなみに、この電車は国鉄形の列車を置き換えるために誕生しました。床が厚く、騒音対策もバッチリなのが嬉しいポイント。7両運用の際は1両左派が挟まりますが、基本的に全てモーター付きです。今年で20周年を迎える321系、一度乗ってみてください。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。